あるよ。持ってきてね。せーの。最初に自己紹介をします。皆さんこんにちは。昔の国からやってきた桃のふうは小学1年生です。今食べたいお菓子はマシュマロだよ。ふーちゃんって呼んでね。せーの。ふーちゃん。やらぴく。皆さんこんにちは。小学4年生リアです。リアにゃんって呼んでね。せーの。リアにゃん。よろしくお願いします。皆さんは好きな人いますか？私たちはみんなのことが大好きだよ。ということで最初曲は「好きっちゅうの」です。聴いてください。好きっちゅうの好きっちゅうの好きのじゃダメっつうの。好きっちゅうの好きっちゅうの現実とか知らんっちゅうの。僕だの子だというならば
ください。